かったですね、ほんま。富士山登ってきたばっかなんで、富士山登ってきたばっかなんで、すごいね、そのままご褒美としてやれたらええなぐらいな。よかったよかったね。ちょっとあそこはね。まあ、これはまあしゃあないかなと。